です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。普段から紅茶をよく飲まれている渡辺さんにフルーツティーを楽しんでいただくため、はい、今日は特別にそれぞれのフルーツティーのイメージにぴったりの、はい、今最も旬な、はい、イケメン男子4名を嬉しい、はい、来てくれるんですか。フルーツティー男子の皆さんにご登場いただきました。今一度大きな拍手を。よろしくお願いします。ではフルーツティー男子の皆さんのご紹介とともに、それぞれどのようにおすすめのフルーツティーを楽しむのか、はい、一人ずつ伺っていきたいと思います。お願いします。どのようにピーチ&マンゴーティー渡辺さんにおすすめいただけますか。はい、いやもう甘くて爽やかな香りのティーなんで、はい、ちょっとプレゼントを渡辺さんにしたいなって思います。私にプレゼント。千葉さん、プレゼントがあるって言ってくださいましたけども、何でしょう。ちょっと渡辺さんにイラストを描いてきました、はい、じゃあ、はい、どうぞ、はい、え、上手え、すごい上手ですね。本当ですか。私の個性がね、全部出てますけど、じゃあいいですか、見せて。はい、こちらです。どん。お二人でちょっと持ってフォトシューティングしていただきましょう。はい、今日はですね、ミックスベリーティーにとっても相性のいいスイーツを手作りで目の前で披露したいと思います。え、目の前でここで、はい、どんなのができるんだろうか。チーズケーキオムレツのベリーソースの完成になります。わーい、見えますか、ね、できたできた、はい、すごい、どんな風になるのか、見た目もすごいデザートですけども。じゃあソースと一緒に、はい、甘酸っぱいベリーソースと出来たてですからね。出来たての、はいはい、ちょっと熱いので、はい、あ、やだ嬉しい。はい、うん、どうでしょう。おいしい。こう食べたことない食感だと思うんですけど。本当だ、はい、なんかあったかいチーズケーキみたいな、うん、でもっとまろやかな感じで、今回は僕は中国語が話せるので、ちょっと中国語の方で話させた後に、はい、ちょっと爽やかな気持ちになってもらおうかなと。中国語喋れる、楽しみですね。然后，让我们双开吧。谢谢。僕のですね。あ、なるほど。パフォーマンスで、はい、甘くおじさんを癒せればなと思っています。パフォーマンスしてくれるんですか。もちろんです。楽しみ。透き通る瞳から涙が溢れてく。もう君を離さない。 Baby trust me。 渡辺さん、ニューヨークから、ね、お帰りになって少し落ち着かれました、はい、落ち着きました。今はもう完全にこう仕事も復帰しまして、いろいろ仕事もさせていただいて、はい、行ったことによって変わったことってあります、はい。あ、でもやっぱちょっと英語がちょっと喋れるようになったりとか、やっぱ毎日勉強してたんで、とかちょっとこうダンスを勉強したりとかしたんで、ちょっとダンスちょっと踊れるようになったりとかしましたからね。体重は全然変わってないんですよ。あ、変わらなかった。最初向こう行って、もうレストランがどれだか分かんなくて入れなくてすっごい痩せちゃったんですよ。ご飯食べれなかったので、ですごいガリガリに一時期になっちゃったんですけど、そこから行きつけのお店を見つけるようになってから元に戻ったまま帰ってきたの で、ちょっとそのガリガリの姿を見せれなかったっていうのがね、ちょっと残念ですけども。写真にも残ってない。残さなかったですね。何キロぐらいになっちゃったんですか。93キロぐらいのちょっとなっちゃったんですけど。ガリガリの時期が、はい、あれ今は今98位ぐらいですね。はい、びっくりした。渡辺さんは日本より外国の方がモテるって聞いたんですけど。いや、そんなことはなかったんですけど。そうですか。なんですか、それはもう日本から出ていけみたいな感じなんですか。そうじゃなくてニューヨークでモテたんじゃないかな。いや、全然モテなかったです。なんかすごい若く見られちゃって、だからなんかうちら我々はなんかすごく若く見られるらしくて、なんか10代だと思われて子供扱いみたいな。今振り返って一番一緒に残ってることって何ですか。今振り返って一番印象に残ってること、
まあでもニューヨークに行ったら私は本当に、まあ、さっきも言いましたけどガリガリなんだなと思いました。本当にでかいんですよみんな。本当に私の100倍ぐらいの大きさの人がゴロゴロ転がってて、あ、私はまだまだ全然なんだなと思って。だからその英語の学校の先生にも言われましたもん、いやあなた太ってないみたいな、すっごい健康体だよって言われて、あ、そうなんだ、自信持とうと思って。だから皆さんもうセクシーなんですよね、ぽっちゃりされてる、大きくぽっちゃりされてる方でもみんなセクシーなんで、なんか自信を持とうと思いました。うん、ちなみに英語のレベルどれぐらいまでいったんですか？今中2ぐらいのレベル。中2? 、はい、私本当にイエスノーしか喋れなかったんで、それがだって中1中2分この2年分をこの3ヶ月で習ったわけですから、だから次行くとしたら中3のレベルから行きたいなと思いますね。